ケベックからモントリオールに移動しました。車内では早速飲み物と軽食の無料サービスがありました。早くも2度目の車内サービスです。今度はワインをいただきました。また車内サービスです。ちなみにこの列車はケベックとモントリオールを約3時間で結ぶ普通列車で、料金は3500円でした。広い牧草地に丸くまとめられた牧草が印象的でした。ようやくモントリオールに到着しました。